そうかんか。これはお肉の塊に分かれた部位型のね。これをまたスライスしようか。こういう感じでね。これ。和韓国の弾力。柔らかいプルプル。これちょっと冷蔵しようか。ここを切るか。はい。お、すごいいい感じ。どう香りは？つやつや。うん、いい感じ。